少しルールの言葉に恐縮です。直ちに行動をとってください。ではなく、より高い場所を目指してください。青森県で予想最大震度、最大の高さ、津波は3メートルと発表されています。岩手県ですね。画面右下に表記してあります。岩手県で3メートルの津波が予想されています。さらに北海道太平洋沿岸3メートルの津波が予想されています。3メートル、これは津波警報に当たります。直ちに身の安全を確保してください。直ちに高台などに避難をしてください。第1波予想到達時刻が直ちに襲来かとなっていますので、震源がこの海岸付近から近いことが考えられます。ですので地震が起きて津波が発生して陸地にやってくるまでとすぐやってくるということが考えられます。他にも青森県太平洋沿岸で午後5時20分に到来です。宮城でも午後5時20分、あと20分です。北海道では1時半に高さ3メートルの津波、これは予想の高さです。一番右に出ているのは予想到達時刻です。これは一つの目安です。ですのでこの時刻よりも早く到達することも考えられます。遅く到達することも考えられます。津波は繰り返しやってきます。第1波よりも第2波、第3波がより高まるということも十分に考えられます。そしてこの表の真ん中に書いてある数字ですね、3表記あります。これは第1波の予想の高さではありません。繰り返しやってくる津波の予想される最大の高さです。ですのでこれに満潮時刻が重なるとより高くなるということです。津波というのはもう皆さん東日本大震災の経験というか目にしてご存知かと思いますけれども、数十センチの高さですら命を奪う危険性があります。じゃあどうすればいいのか。これはもう鉄則です。より遠いところではなく、より高い場所を目指してください。命を守る行動を直ちにとってください。私の言葉が強くなっている恐縮です。命を守る行動を直ちにとってください。ですが他の地域で今テレビをご覧になっている方、ヒットされたかと思います。大変申し訳ありません。ですが対象地域の方に関しては直ちに避難を開始してください。岩手予想の高さ3メートルです。北海道予想される高さが3メートルです。テレビを切って対象地域の方は今すぐに逃げてください。テレビは切ってください。今すぐに逃げてください。あなたが逃げることで周りの皆さんの避難行動の助けになります。 SNS でつぶやいていただいても構いません。ですが今いるところが安全だと思わないでください。より遠いところではなく、より高い場所を目指してください。繰り返し申し上げます。岩手です。直ちに襲来はということですので、これもう分かりません。もうすでに襲来しているということも十分に考えられます。予想される津波の高さは3メートルです。青森、宮城に関しては予想される津波の高さが1メートルです。そして、津波の第1波予想到達時刻がもし20分です。あと20分を切りました。この時刻は一つの目安だと考えていただきたいです。津波注意報も発表されていまして、今お伝えしていますが、津波警報は岩手県と北海道、そして津波注意報、こちらも津波の恐れがあります。青森県太平洋沿岸、そして宮城県太平洋沿岸東部、そして北海道太平洋沿岸西部、さらには福島県にも津波注意報が発表されています。今後1メートルの津波が予測されています。津波警報が現在岩手県、そして北海道太平洋沿岸中部に発表されています。宮城県はですね、もちろんこの映像を見てパッと今何か起きるのかな、そういったことを申し上げられる状況ではありません。一つでも間違いなく言えることは、日没までに行動をしていただきたいということです。今はまだある程度日が昇って日を過ぎたところです。宮城県は遠くまで移動することができます。
対象地域以外の皆さんはこの強い言葉で少しドキッとされてというところあるかもしれませんけれども、対象地域を得るために命を守る行動、これは津波は逃げれば助かると言われています。より遠いところではなくて高い場所を目指しているということです。秋篠宮公園現在の様子です。はい、漁船などの姿見えますけれども、決してこの海などに様子を見に行く、そういったことはやめてください。直ちにより高いところに逃げてください。現在津波警報が岩手県、そして北海道太平洋沿岸中部に発表されています。津波到達の予想は3メートルとなっています。ただしこれは3メートルの津波が必ず来るということではありません。これより高い津波が来る可能性もあります。そして表示されています第1波の到達予測の時刻ですけれども、これもあくまでも目安です。今すぐ命を守る行動をとってください。現在津波警報が岩手県、そして北海道太平洋沿岸部中部に発表されています。最大震度5強を観測したのは情報更新されました青森県の階上町です。そして手元に情報が入ってきました。今回の地震の規模を示すマグニチュードが 7.4 です。マグニチュード推定されるものが 7.4 です。そして特徴としては震源が三陸沖であることということと、もう一つは深さが浅いです。深さがおよそ10キロ、非常に浅いところで起きた地震ということが言えます。ですので津波が発生する時間があまりない、早く津波が発生するというか、こういったところに起因しているということになります。これだけ強い地震が一度発生しますと、余震ももちろん考えていただきたいです。で、この後に起きる地震が余震かどうかも分かりません。熊本地震もそうでした。最初に起きた強い揺れよりその後に本震が襲ってきたということですので、この後も同程度の揺れが来るかもしれない。このことを頭に入れていただきながら、まず対象地域の皆さんやっていただきたいのは、津波から身を守ってください。北海道、岩手に津波警報です。予想される津波の高さは3メートル。先ほど10分ほど前起きました4時53分頃の地震ですけれども、長周期地震動で強い揺れを観測しています。長周期地震動で強い揺れを観測しています。こちら強い揺れを観測しています。高層ビルなどで強い揺れが感じされる恐れが、落ち着いて行動するようにしてください。この辺りは東日本大震災で大きな被害を受けました。それを受けて沿岸部の防潮堤などは高いものに切り替えられているんですね。切り替えられているんですよ。真っ暗になっていますので、地震速報も入ってきましたのでお伝えします。長周期地震ですね、高い揺さぶりです。あとは津波の時点では沖合津波観測網がかなり整備されました。ですので津波が実際に発生しますと、その沖合でブイが数多く設置されているんですけど、そのブイで実際に津波が起きたかという情報が入っています。そのあたりも2日目ではもっとむしろ津波から船を守るために漁師の皆さんにとって
こちらで情報をお伝えします。岩手県で第1波到達かという情報が入ってきました。岩手県の皆さん、第1波到達かという情報が入ってきました。岩手に対しては津波警報が発表されています。そして青森県太平洋沿岸、北海道太平洋沿岸中部に関しても同じく津波警報が発表されています。青森県が新たに追加されました。追加されましたね。ですのでこれ一時刻々と状況変わりますので、この辺りも注意していただきたいです。岩手県、青森県太平洋沿岸、太平洋中部に対して津波警報です。予想される津波の高さが3メートルです。岩手県に関しては早いです。第1波は到達かという情報が入ってきました。青森に関しては午後5時20分あと10分後、北海道に関しては午後5時30分あと20分と、映像は北海道に切り替わりました。これにあとは調べますけれども、満潮時刻が重なりますとですね、より津波が高くなることが考えられます。満潮時刻入ってきました。9時以降に関しては午後6時15分ですので、1時間後に満潮を迎える。それはこの行っては返す、行っては返すと繰り返しされてくる津波ですので、この満潮時刻にかけてより高くなるというのが報告になります。八木先生、すいません。はい、先ほどプレート間地震、この辺りである程度、地震が起きやすい場所だというので伺いました。津波に関しても何か。はい、今回の地震は震源が30キロと浅いわけですね。ですので、どうしても津波が大きくなりやすいタイプの地震だというふうに言えます。十分な注意が必要になってくると思います。ただですね、この震源が更新される場合があります。より深いところに更新される可能性もあるので、そこら辺の情報をですね、皆さんしっかりとチェックしていく必要があると思います。震源が浅いと津波が高くなるということなんですが、この辺りはもう少し細かくいうか、基本的に津波っていうのは海底の変動なんで、海底が盛り上がったり盛り下がったりすることで発生するんですね。ですので、地震が浅ければ、海底に近ければ近いほど変動が大きくなりますので、どうしても津波が大きくなりやすいわけですね。この地震に関しては深さがですね 10km ということですが、これは非常に浅いという認識でよろしいでしょうか。はい、通常の地震と考えると、極めて浅いというふうに言った方がいいかと思います。ただですね、この震源の深さというのは正確なものが求まったとしてもう一度意識すべきものだというふうに津波警報が発表されているのは岩手県、青森県太平洋沿岸、北海道太平洋沿岸中部、津波注意報が発表されているのは宮城県、北海道太平洋沿岸東部、北海道太平洋沿岸西部、福島県、青森県、北海道沿岸ということです。これはニュースでご覧になりますけど、八木先生、今テレビはご覧になれているすみません、テレビを見ることができわかりました。はい、私お伝えさせていただきますけれども、今、沿岸部で、多分漁師の皆さんの判断で、それぞれの漁船、大小様々ですけれども、沿岸部、海の沖の方に避難させるような行動がすごく取られていることが今、テレビで捉えています。この行動について教えていただけますか。はい、基本的にですね、津波というのはですね、海岸線に近づけば近づくほど大きくなるんですね。はい。で、その特性がありますので、どうしてもですね、港に船があるとですね、被害を受けやすいんですね。ですので、沖合に行くと津波の高さはそうでもないですので、対処できますので、できるだけ沖合に船を出すということになりますね。より津波が高くなりますので、漁師の皆さんの判断として船を守るために沖合に船をしているというのが大事ですので、そうです。皆さん、これからも注意していただきたいですね。はい。岩手で予想される津波の高さは3メートルです。第1波がどうですか。八木先生、津波が繰り返しやってくるというのがお好きです。それでこの震源が浅いことと繰り返しやってきてより高まる、低くなる、こういったところ相関関係などで言えることは教えていただけますか。この相関関係というのは割とですね、海底がどのような形状をしているかということに
震源がですね、3点沖、さらには宮古の東 100km に情報があります。この辺りのプレートで何か言うことはありますでしょうか。はい、この地域はどうしてもですね、マグニチュード7クラスの地震が多発する地域になります。で、過去にですと、1968年に十勝沖地震っていうマグニチュード8クラスの地震が起こっております。なので、おそらく過去の地震で壊れた領域がもう一度滑ったということ、壊れたということになると思いますけれども、そのことに関しては十分な可能性がないということになります。もちろん今は命を守るために対象地域の皆さんに津波から逃げるということを徹底していただきたいんですが、これだけ浅い場所でマグニチュード7クラスの地震が一度発生すると、この後、大気の進路、揺れが大変強いということは考えながらどういったものはい、当然ですね、マグニチュード7クラスの地震が起こるとですね、局地としてはマグニチュード6クラスの地震は、起きることは覚悟できるし、その地域を分析をしないとわからないんですけど、まだ滑り残っている領域もある可能性がありますので、十分な注意をしてください。で、さらに滑り残っている領域も存在する可能性がある地域なので、過去ですと1994年でアメリカはるか大きいと思うんですけど、過去の年代と今、外に出てて、歴代にちょっとなんか曖昧なんですけども、過去にですね、毎日の7クラスの地震がよく起こっているところではあるんですよ。はい。ですので、また、この毎日の7クラスの地震が繰り返し起こってもおかしくはない。ですので、十分な注意が必要になっています。ここは安全な交通というのは重要
が発生しました。津波が発生しています。ですので必ずやってください。津波観測、青森の東北岩手ではですね、青森の沖合で実際に津波が観測されました。ですので津波が発生しています。今ご覧いただいているのは宮古市の様子です。ですけれども、風が強いでしょうか。この辺りの川沿いに様子が見えます。津波警報が発表される岩手県です。岩手県にお住まいの皆さん、津波警報が発表されています。そして青森県太平洋沿岸にお住まいの皆さん、津波警報が発表されています。北海道太平洋沿岸中部にお住まいの皆さん、津波警報が発表されています。直ちに避難をしてください。より遠いところではなく、より高い場所を目指してください。八木先生、すいません、長いお時間いただきました。どうもここまでです。どうもありがとうございました。申し訳ありません。ありがとうございました。スタジオにはですね、気象協会と元杉記者に加わってもらいます。今言えることをですか？そうですね。先ほど沖合津波観測情報も出ました。沖合津波観測情報が出たということは、津波が確かに発生している証拠です。津波というのは、陸に近づくに従って高速で迫っていきます。そしてさらに、陸に近づけば近づくほどどんどん高くなります。ですので、今津波警報が出ている地域の皆さんは直ちに高台に逃げるということを意識してください。それから一度逃げ今第1波到達しているところもありますけれども、第1波が最大波ではありません。これからどんどん高くなることもあります。最大波が来るのは数時間後ということもありますので、今の海の様子を見て、こんなもんなら大丈夫だみたいなことは絶対に思わないように、まだ逃げていない方は直ちに逃げること、それから逃げていない方、もう逃げた方は自分の判断で戻ったりしないこと、これを徹底していただきたいと思います。夕暮れに迎えまして、暗くなってくると足元もつかなくなってくる可能性がありますので、直ちに皆さん指定されている上下ですとか、より高いところに逃げるようにしてください。声を掛け合って逃げてください。元杉記者からは、日本大震災の時もそうでした。津波警報、大津波警報が発表されて、じゃあ実際に最大波が来たのはいつなのか、数時間後であったということは本当に大しにしてあるんですね。もちろん避難し続けるってなかなか大変ですし、今テレビをつけていて対象地域以外の方はちょっとメンタル的に辛いなとかいろいろお感じになるかと思います。それは本当に恐縮です。ですがとにかく対象地域の皆さんの命を守る、ここが一番大切なことだと感じています。北海道、青森、岩手に津波警報が発表されています。津波は繰り返しやってきます。ですので、より遠いところではなく、より高い場所を目指してください。そして、いつまでじゃ避難すればいいのか、基本的には気象庁がこの発表を取りやめる、その時までは少なくとも自宅に戻る、沿岸の様子を見に行く、川の様子を見に行く、そういったことを決してやめていただきたいと思うんです。岩手、宮古市、沖合にやはりどんどん津波が向かっている様子が映っています。やはり明るいうちになんとか行動しておこうという話を皆さんのお考えなのかもしれません。今元杉さんより気象庁今下の位置に記録数が出ていますけれども、原発の状況などもね、海外ということが出ているわけですが、これ情報収集するというところなんでしょうか。気象庁としても今出てきているデータをもとに分析を進めていく、精査を進めているという状況です。6時から、この後午後6時から気象庁が会見を開いて詳しく説明することになっていますので、そこまでは、新たな観測情報があれば随時発表されますが、精査が続いていると思っていただければと思います。先ほどお話を伺いました八木教授の話によりますと、この辺り地域一帯というのは東日本大震災の時もそうでしたけれども、プレート間地震が起きやすいという場所、7クラスがある程度で起きているということ、そのお話を伺いました。現在ご覧いただいているのは北海道です。沿岸部を捉えています。北海道も太平洋沿岸津波警報が発表されています。午後5時30分が第1波到達予想時刻と右下に出ています。ですので、あと7分ほど、7分切ったわけですけれども、これ難しいんですけど、一つの目安なんですね。この時刻にじゃあ津波がやってくるかというのはもちろん前後します。これよりも早く到達することもあれば、遅くやってくることもあります。一つの目安を考えていただきたいです。最大予想の津波に関しても、これは一つの目安です。1メートルと表記されていますね。1メートルよりも
方はその場を離れてくださいという言葉遣いを分けているところではあるんですけども、たとえ数十センチの津波でも人は命を落とすということ、これを基本定していただきます。津波警報が発表されているのは北海道、青森、岩手です。予想される最大の高さは3メートルですが、これは第1波の最大のを示しているのではありません。津波は繰り返しやっています。第1波と第2波、第3波もどんどん高くなっているということが考えられます。拍手もいいですしね。今も画面実際に船を捉えていますけれども、沖合に船を避難させるという行動が捉えています。先ほど青森県の沖合50キロの地点で津波が実際に観測されたという情報が発表されています。津波は確実に起きています。青森県の沖合50キロの地点、そして岩手県の沖合60キロの地点でも津波の観測。変わって仙台 TBC のスタジオから新津波情報をお伝えします。先ほど4時53分頃の地震によって宮城県には津波注意報が発表されています。宮城県には津波注意報が発表されています。予想される最大波の高さは1メートルです。予想される津波の最大波の高さは1メートルです。場所によってはこれよりも高くなる恐れもあります。十分に注意してください。そして第1波の到達予想時刻、宮城県は第1波到達かという情報が出ています。宮城県第1波の到達予想時刻、第1波到達かという情報が出ています。あくまで第1波の情報となります。津波は何度でも繰り返し襲ってきます。第1波よりも第2波、第3波以降の方が高くなる恐れがありますので、十分注意してください。そして津波注意報が発表されていますので、海の近くにいる方はすぐにその場所から離れて安全な場所に移動するようにしてください。海岸近くや河口付近にいる人もその場を離れるようにしてください。宮城県に津波注意報が発表されています。現在、気仙沼港の映像を確認しています。先ほど岩手や北海道では沖合に漁船が出ていく映像が映っていましたが、気仙沼港ではそのような様子は伺えない状況です。宮城県には津波注意報が発表されています。予想される津波の最大波の高さは1メートルです。予想される津波の最大波の高さは1メートルです。そして宮城県第1波の到達予想時刻、第1波到達かという情報が出ています。宮城県第1波到達かという情報が出ています。あくまでこちら第1波です。津波は何度でも繰り返し襲ってきます。第1波よりも第2波、第3波以降の方が高くなる恐れがありますので、十分に注意してください。そして津波注意報が発表されているため、海の近くにいる人は海岸から離れるようにしてください。海岸近く、河口付近にいる人もその場を離れて安全な場所に移動するようにしてください。宮城県に津波注意報が発表されています。宮城県に津波注意報が発表されています。海の近くにいる人は海岸から離れるようにしてください。また海岸近くや河口付近にいる人もその場を離れてください。宮城県で予想されている津波の最大波の高さは1メートルです。あくまでもこちら予想の最大波ということになりますので、場所によってはこれよりも高くなる恐れもあります。そして宮城県では第1波到達かという情報が出ています。宮城県では第1波到達かという情報が出ています。ただ津波は何度でも繰り返し襲ってきます。第1波よりも第2波、第3波以降の方が高くなる恐れがありますので、決して津波が来ていないというふうに油断することなく、安全な場所に移動するようにしてください。宮城県に津波注意報が発表されています。そして詳しい震度などの情報をお伝えしていきます。4時53分頃の地震です。震源地は三陸沖で、震源の深さはおよそ10キロ。地震の規模を示すマグニチュードは7.8
石巻市、気仙沼市、名取市、5キロ以上内なりです。岩沼市、栗原市、東松島市、大崎市、蔵王町、丸森町、二林町、山本町、松島町、鹿間町、美里町で観測しています。そして仙台青葉区、若林区、太白区、泉区、塩釜市、白石市、小宮市、倉田町、七ヶ浜町、利府町、大和町、大里町、大平村、上町、南三陸町で観測しています。そして沖合津波観測情報ですが、宮城最大波となっています。場所によってはこれよりも高くなる恐れもあります。そして宮城県第1波到達かという情報も出ています。宮城県第1波到達かという情報が出ています。津波は繰り返し何度でも襲っています。第1波よりも第2波、第3波以降の方が高くなる恐れがあります。今、海の近くにいる人は海岸から離れるようにしてください。また海岸の近くや河口付近にいる人もその場を離れるようにしてください。宮城県には津波注意報が発表されています。現在気仙沼港の映像を映しています。漁船などは係留されたままとなっています。宮城県には津波注意報が発表されています。予想される津波の最大波の高さは1メートルです。予想される津波の最大波の高さは1メートルです。あくまで予想となっていますので、場所によってはこれよりも高くなる恐れがあります。また宮城県第1波到達かという情報が出ています。宮城県第1波到達かという情報が出ています。津波は何度でも繰り返し襲ってきます。第1波よりも第2波、第3波以降の方が高くなる恐れがあります。ではこちら女川原子力発電所なんですが、現時点で東北電力によりますと影響は確認されていないということです。東北電力によりますと女川原子力発電所は現時点では影響は確認されていないということです。宮城県に津波注意報が発表されています。宮城県に津波注意報が発表されています。海の近くにいる人は海岸から離れてください。また海岸近くや河口付近にいる人もその場を離れるようにしてください。津波の予想最大波の高さは宮城県は1メートルです。現在仙台市内の映像を映しています。情報カメラを確認する限り火災などが発生しているのは現時点では確認できません。また消防によりますと今のところ被害の情報は入っていないという消防によりますと今のところ被害の情報は入っていないということです。そして東北新幹線や在来線についてもお伝えします。 JR 東日本によりますと東北新幹線は現在東京駅と新青森駅の間の上下で運転を見合わせています。また県内の在来線も安全確認のためほぼ全線で運転を見合わせています。情報によりますと今のところは入っていないは何度でも繰り返し襲ってきます。第1波よりも第2波、第3波以降の方が高くなる恐れがあります。そして先ほど沖合津波観測情報も出されました。宮城沖で実際に津波が観測されたという情報です。つまり津波は陸地に向かっているということです。宮城県には津波注意報が発表されています。予想される最大波の高さは10メートルです。宮城県
県第1波到達かという情報も出ています。津波は何度でも繰り返し襲ってきます。第1波よりも第2波、第3波以降の方が高くなる恐れがあります。今、海の近くようにしてください。また、海岸の近くや河口付近にいる人もその場を離れるようにしてください。宮城県に津波注意報が発表されています。各地の震度についても改めてお伝えします。この地震によって県内では震度5弱を登米市と涌谷町で観測しています。震度5弱を登米市と涌谷町で観測しています。この地震によって宮城県には津波注意報が発表されています。予想される最大波の高さは1メートルです。宮城県第1波到達かという情報も出ています。予想の高さといいます。場所によってこれよりも高くでもあります。また宮城県は第1波到達かという情報が出ています。先ほど沖合津波観測情報も出されました。宮城県の沖合で実際に津波が起こっているという情報です。津波は何度でも繰り返し襲ってきます。第1波よりも第2波、第3波以降こちらに表示されている情報は岩手県の情報になります。津波警報が発表されている岩手県の情報です。宮城県では津波注意報、予想される津波の最大波の高さは1メートルとなっています。岩手県では実際に第1波が各地点で確認されているようです。第1波が岩手県では各地点で観測されているようです。そして八戸港でも第1波到達かという情報が出ています。津波警報が出ています青森県八戸港でも第1波到達かという情報が出ています。そして北海道の情報なども出ています。津波警報が発表されています北海道、こちらは予想時刻が出ています。午後5時40分などがありますが、この中に石巻市鮎川港、こちら予想時刻、津波の到達予想時刻午後5時40分となっています。あくまでもこちら予想時刻ですので、この時間は前後することが考えられます。そして津波は第1波よりも第2波、第3波以降の方が高くなる恐れがあります。現在石巻市鮎川港、予想時刻午後5時40分、この40分頃になっても津波が来ていないというふうに思うのではなく、津波はより高くなって襲ってきますので、海岸や河口付近にいる方はその場から離れて安全な場所に移動するようにしてください。現在の気仙沼港の映像です。宮城県には津波注意報が発表されています。予想される津波の最大波の高さは1メートルです。あくまで予想となっていますので、場所によってはこれよりも高くなる恐れがあります。宮城県第1波到達かという情報が出ています。宮城県第1波到達かという情報が出ています。先ほどもお伝えしましたが、石巻市鮎川港ではこの後午後5時40分が到達予想時刻となっています。あくまでも予想時刻となりますので、この時間は前後することが考えられます。宮城県に津波注意報が発表されています。予想される津波の最大波の高さは1メートルです。宮城県第1波到達かという情報も出ています。そして繰り返し余震も起きています。震度2を石巻市、登米市、大崎市、丸森町、涌谷町、美里町で観測しています。このほか震度1、広い範囲で観測しています。この後起こる余震にも十分注意が必要です。
お伝えします。岩手県では現在津波が各地で観測されています。先ほど午後5時32分頃、久慈港で70センチの津波を観測したという情報が入ってきました。ご覧いただいているのは岩手久慈港の様子です。先ほどの地震発生直後よりも波が若干引いているようにも感じられます。久慈港では午後5時32分に70センチの津波を観測。その他、宮古で午後5時22分に40センチ、そして釜石、大船渡でもそれぞれ第1波を観測しています。岩手県内には現在津波警報が発表されています。津波警報が出されている岩手県久慈の様子をご覧いただいています。久慈では先ほど午後5時32分に70センチの津波が観測されたという情報が入ってきました。そして、津波は、この後も繰り返し襲ってくる可能性があります。十分に注意をしてください。岩手県久慈港で津波70センチを観測したという情報が入ってきています。そして岩手沖60キロでも津波が観測されたという情報が入ってきています。津波は何度も繰り返し襲ってきています。一旦避難をしたら津波警報解除されるまで安全な場所から仙台東武道仙台東インターまで20分ほど、仙台東武道仙台空港インターまで30分ほど、東北道仙台宮城インターまで40分ほどかかっています。満潮と津波到達が重なりますと、より高い津波が襲ってくる可能性があります。より高い津波が襲ってくる可能性もあるので、今すぐに高台や安全な場所へ避難をしてください。画面が変わりました。ご覧いただいているのは宮古の情報カメラの映像です。宮古では午後5時22分に40センチの津波が観測されました。宮古では40センチの津波が午後5時22分、今から20分ほど前に観測をされています。そして今から10分ほど前には久慈港で70センチの津波が観測されています。その他、大船渡、釜石でも第1波が観測されています。この後も繰り返し津波が襲ってくる可能性があります。仙台空港したら津波方面です。警報が解除されるまで安全な場所からは離れないでください。岩手県沿岸には津波警報が発表されています。最大は現在久慈港で70センチを観測。先ほど更新されて34分に80センチの津まも波が観なく測されました。仙台空港方面です。岩手県では80センチの津波が観測されました。岩手からお伝えしております。映像を切り替えます。北海道 HBC が取れますでしょうか。はい、HBC からお伝えします。札幌のスタジオからお伝えします。先ほどの地震で道内では函館市新冠町で震度4を観測しています。北海道の太平洋沿岸中部に津波警報が発表されています。この地震によって先ほどですね、5時41分頃、北海道の浦河沖50キロで沖合津波を観測したという情報が入ってきています。まだ沿岸での津波の観測情報は入ってきていないんですが、2分ほど前に浦河沖50キロで沖合津波情報が観測されたという情報が入ってきています。北海道にも津波が向かってきているということが確認できます。そして JR もこの地震の影響で設備点検などの影響で函館線や千歳線の一部区間で運転を見合わせています。16本を含む147本が運休しています。北海道の太平洋沿岸中部に津波警報が発表されています。津波の予想される最大の高さは3メートル。第1波はすでに到達かと見られていますが、まだ具体的な沿岸の津波の高さなどの情報は入ってきていません。ただ3分ほど前に5時41分頃、画面捉えています浦河町、この先の浦河沖50キロで沖合津波を観測したという情報が入ってきています。津波は北海道の沿岸にも確実に襲ってきている、迫ってきているという状況です。北海道の太平洋沿岸中部に津波警報が発表されています。予想される最大の津波の高さは3メートルです。第1波はすでに北海道到達かと見られています。画面は今の苫小牧市上空の映像を捉えています。苫
米市上空、苫小牧は太平洋沿岸西部、津波注意報が発表されているエリアになります。このエリアもすでに第1波は到達かと見られています。具体的な観測情報については入ってきていませんが、すでに第1波を観測しているものとみられます。北海道太平洋沿岸中部には津波警報が発表されています。最大の津波の高さは3メートルと予想。第1波はすでに到達かと見られています。4分ほど前には北海道の浦河沖50キロに沖合津波を観測したという情報も入ってきています。第1波はすでに北海道も到達かと見られています。以上 HBC からお伝えしました。続いて映像を切り替えます。宮城 TBC ご覧ますでしょうか。代わって仙台 TBC のスタジオから津波地震情報をお伝えしていきます。宮城県では津波注意報が発表されています。宮城県では津波注意報が発表されています。海の近く、海岸、河口付近にいる方はその場を離れて安全な場所に移動するようにしてください。宮城県で予想される最大波の高さは1メートルです。そして第1波に関しては宮城県第1波到達かという情報が出ています。宮城県には第1波到達かという情報が出ています。現在気仙沼港の映像を映しています。およそ1キロ先、左方向、仙台港インター見られましたが、気仙沼港では、湾に漁船が係留されたままこの状態になっています。宮城では津波注意報が発表されています。予想される最大波の高さは1メートルです。あくまで予想最大波となります。場所によってはこの津波の高さよりも高くなる恐れもあります。まもなく左方向、宮城県で仙台は津波港第イン1タ波ー出到達か、口です。その先500メートル津波では何度で料金所です。も繰り返し襲ってきます。第1波よりも第2波、第3波以降に高くなる恐れがあります。そして沖合津波観測情報が発表されています。宮城県沖50キロで実際に津波が観測されました。左方向沖合で津波が観測されたということは陸地に向かっているということです。宮城県には津波注意報が発表。予想される最大波の高さは1このメートルです。先料金所です。その先200メートルで左方向です。そして石巻市鮎川港、先ほどは午後5時40分頃到達予想というふうに情報が出ていましたが、まだ詳細については届